いいですね。ありがとうございます。いろいろ面白いのが出ました。1日終わった、1日が全てお仕事とかね、やるべきことが全部終わった後のゆったりとした時間、読書をしたりお酒を飲んだりラーメンを食べに行ったりっていうのね、が幸せの時間だなとか、で家族との時間があると感じる時、お母さんとかね、お母さんとパートナーの人がこうケケケケ笑ったりとか、可愛いなって幸せだなと思ってね、天気今日も気持ちいいですね。幸せですね。断食した後の一杯、絶対美味しいですね。絶対美味しいですよね。早朝の神社の空気がさっとバーってまさしくですよね。四季日たちが行動して、したけど空気なので一番プラウンドが濃い時間、朝の4時半から6時までって言われたりもするんですよね。ブラ、ブルフ、ムルダ、ブルフ、ムルダ、ムルダかな、のさっとバーの時間っていう風にあるんですけれども、やっぱその時間ってやっぱり皆さんピーンと一本自分に筋がスッと通る、なんかさっとした時間帯がありますよね。朝一の空気感、気持ちいいですね。で自分に素直でいられる時、自分に対して嘘をつかないとか、自分の素直さに従って生きるとか、すごい幸せだと思います。でひとまずこれが皆さんを幸せにするものっていうことですよね。皆さんこれらがあると幸せというふうにも皆さん自分自身で定義をしてもらいました。そうしたらこれらができない時、なくなってしまった時なことを考えているんですよね。そうなった時、一日の終わりにゆったりとした時間が増えない時、仕事が終わったらもう即寝なきゃいけない、次の日朝3時に起きなきゃいけない日が続くとか、そういう時間がになった、家族との時間がなかなかもう取れなくなってしまった、で天気が良くなる、ずっと雨の日が続いた時、断食した後これなんだろうな、断食した後の一杯を取り上げられちゃう時、早朝の神社の空気感があんまそこまで気持ちよくない時、自分に素直でいられない時がある時、その時って果たして皆さん不幸せになるのかどうか、これらがなくなった時、自分がもう完全に完全幸せじゃないわってなるかどうかを、これイエスかノーかじゃないので正解もないんですけど、もう一回話してみるとね、今皆さんが定義した幸せって取り上げられちゃった時、本当に皆さんって幸せじゃなくなるのかなを今のチームでって考えてみるといいです。今一度2、3分ちょっとしかないねって感じですよね。これがなくなったところで幸せじゃなくなるかって言われると、そんなこともなさそうだったりとかしますよね。で天気とかってその最たるものですごいいい例だったんですけど、天気がいい日に幸せって感じる理由って何だろうって思ったりしますけど、天気ってただの事象にしか過ぎないわけですね。天の気分で、天の気分での雨が降ってみたりとか、いろいろと風が吹いてみたりとか、お日様さんさん照らしてきてくれたりだとかしているものなんですけど、その事象ってずっとそのまま見たまんま捉えれば、ただ天気がいいだけだし、ただ雨が降っているだけだし、ただ風がビュービュー吹いているだけなのに対して、なんか自分たちの中にそこで付け足しの感情をしているから、なんか幸せにもさせちゃうし、悲しい日も感じそうなわけですよね。天気がいい日ってやっぱりなんかいい思い出の方が多かったりしません？なんかどっかにお出かけできた記憶が蘇るみたいな、お日様の匂いだとか洗濯物を思い出して、なんかポカポカ包まれる気分がしてるし、で雨ってなると寒いし冷たいし、なんか悲しい物悲しい記憶がそこに付随してたりすると、天気っていう事象は何も悪いことしていないのに、それを見て自分が何かしらのフィルターを通して目の前のことを見ると、なんか違うものに形を変えて違う感情を付け足してしまったりとかすることがあったりする。そういう風に何か違うものに自分の感情を揺り動かされるということをなくしていくのがヨガだったりするんですよ。目の前の心のこと全てにこう心はわっさわっさ持ってかれてるとめちゃくちゃ忙しいんですね。なんかそれはそれ、これはこれ、今日天気だな、っていう感じ、天気だな、そういえばあの時すごい気持ちよかったな、あの時なんかすごい嬉しかったなって、もうマインドが過去にパンって行きやすいのが目の前にあるのを見た時で、普段私たちってやっぱりこう目の前にあることをそのまま受け取ることって少なかったりして、目の前にあることの記憶を見てたりとか、記憶を聞いてたりとか、記憶を食べたりしてることが結構多かったりするんですよ。でカンカンカンってなんかね、こう音を聞いたりとかした時にもう瞬時にそのただ音がカンカンカンと鳴ってるだけなのに、それにパンって一気に何かの情報が蘇ってみたりとか、でそこにその音を聞きながら記憶をこう回想してるわけですよね。で風をさーっとか匂いが一番記憶に気づくかもしれないですけど、なんか知った匂いが来た時にただただ嗅いだことがある匂いなだけなのに、でしかもそれつけてる人が違ければ、体温が違ければちょっと匂い変わってるはずですよね。なのにその似た匂いを嗅いで、あ、これ何々っぽいなって
思った時点で過去引っ張り出してるんですよ。で、食べ物食べた時にも、これ何知らないものを食べた時にも、ただそれを味わえばいいだけなのに、今そこにあるものを丁寧に味わえばいいだけなのに、何か食べて、あ、これシソっぽいねとか、あ、これってなんか海っぽい、あのチンジャなんちゃかな味がするみたいな、で何かこう知ってるものにこう上乗せしたくなっちゃったりする。それをしてるとやっぱり常に過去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 の中にしか生きれなくなってしまう瞬間ってどうしても増えやすかったりするんです。それは少し切り離して今だけを見る練習にもなっていたりするので、なんかその結構例の一個になるのが天気だなと思ったんですが、ここちょっとずれますけどね、天気とかそういうことにもやっぱ引っ張られない練習が大きくヨガっていうのもあったりするんですけど、ちょっとここ戻りましょうか。で、皆さんが出していただいた幸せを感じる瞬間、それを全部排除したとしてもなんか不幸せになるわけではなさそうだったりする。で、そんなところがあるんですけど、まずこの幸せ、じゃあこの幸せってなんだよってなっていくわけなんですよ。